恋柱と蛇柱の柱稽古のすべての夏と兄折に隠された日は待望のアニメ化で話題沸騰中の鬼滅の刃。そんな鬼滅の刃で注目しないのは恋柱と蛇柱の柱稽古のすべての夏と兄折に隠された日は、局所的に兄折が挟み込まれている柱稽古編。そんな柱稽古編で大注目だったのは甘露寺光とイグロバナエの柱稽古。実は兄折展開を紐解くことで二人の秘話が見え隠れするんです。ということで今回は恋柱と蛇柱の柱稽古のすべての夏と兄折に隠された日話について徹底考察したいと思います。また鬼滅の刃最終200話までのネタバレを含みますのでご注意ください。まだ見てない方は必ず動画をここで閉じるようよろしくお願いします。それではどうぞ。アニメ鬼滅の刃刀鍛冶の里編では上弦の師ハンティングの討伐に大きく貢献した鬼殺隊最強剣士の一人恋柱甘露寺光。柱稽古編では主に隊士たちのですね柔軟性向上を担う柱として登場。他の柱が実戦ベースな稽古をつける一方、比較的おっとりした稽古で平和なワンシーンでしたよね。両目の下に泣きほくろがあるのと桜色の髪を三つ編みに三つに結び、毛先が緑がかっているのが特徴です。ちなみに甘露寺の髪色は桜餅を食べ過ぎたから髪色が変わったと判明しています。また長身で体服がはだけてしまうほどスタイルが抜群でもあります。そんな甘露寺の性格は記載される中では珍しく天真爛漫な性格。そんな性格からか柱の中でもですね感情が豊かで表情がコロコロ変わる美少女でもあるんです。そんな甘露寺が扱う全集中の呼吸は恋の呼吸です。恋の呼吸は炎の呼吸から派生した呼吸法で、甘露寺が独自に編み出した呼吸法。そして甘露寺が扱える恋の呼吸の方は次の通りになります。いずれもですね甘露寺の常人離れした身体能力と変幻自在の日輪刀があってこそ成立する技ばかり。女性らしさと力強さを兼ね備えたまさに燃える恋の具現化とも言える剣技になっています。またこれらの技名は甘露寺がこれまでに経験してきた実際の失恋や恋心が反映されたものです。まず1の方、初恋の罠鳴き。罠鳴きとは恐ろしさや恐怖のために震えるという意味で、甘露寺は初のお見合いに見事に失敗しトラウマを背負っています。さらに2の方、王能を巡る恋。これは恋に悩みもだえるという意味なので、まさに失恋後に自分の人とは違う外見や筋力に悩んでいた甘露寺を表します。さらに3の方、恋猫しぐれ。恋猫は春の燃えるような恋をする猫を意味し、しぐれは急に降る冷たい雨なので熱い恋をする猫を冷ます冷たい雨という意味になり、これもやはり失恋を表します。また5の方、揺らめく連城。乱れ詰めの揺らめく連城も恋心に揺れる甘露寺の様を表しています。最後に6の方、猫足恋風は猫のように足音を立てず過ぎ去っていく恋を表し、甘露寺を初めて振った人は物静かに結婚を断り忘れてくれと去っていく様子を表すように見事にリンクしているんです。このように甘露寺がオリジナルで発生させた恋の呼吸には甘露寺の恋愛遍歴や実際に抱いている感情が大きく反映されています。燃えるような恋心を剣に。実際に甘露寺が恋の呼吸の原型を完成させた秘話が描かれている鬼滅の刃煉獄杏寿郎外伝では、甘露寺は振るう剣に燃えるような恋心を乗せて戦っています。ちなみに甘露寺の燃えるような恋心を剣に乗せることで襲ってくる敵の攻撃をも切ることが可能。また甘露寺は全集中の呼吸を一定以上極め、一定の条件を満たしたら発動するあざものでもあります。しかし鬼に大きなダメージを与える格闘を発言できていませんでした。また全集中の呼吸と剣術を極限まで極めた境地である一人世界には到達できていません。甘露寺光の哀悼は極めて薄くやわい。原作第123話、刀鍛冶の里編で初披露された甘露寺光の日輪刀。その形は柱の中でもかなり特殊な形状となり、刀鍛冶の里の長鉄地川原鉄地による作品です。またその形状と柔らかさがゆえ、甘露寺の日輪刀は強力なしなりを持ち、音柱渦井天元の速度をも上回る技の速度を可能にします。しかしこの速度を実現するには女性ならではの筋肉の柔らかさと関節の可動域の広さが必要不可欠。さらに一歩間違えば自分自身をも切り刻んでむほど扱いが難しい日輪刀とされており、そこにもやはり甘露寺の柔軟性と筋力が欠かせない。まさにオリジナルの呼吸を扱う甘露寺のためだけの日輪刀なんです。さらにインドにはウルミというまさに甘露寺の日輪刀を彷彿させる長剣が確認されており、甘露寺の日輪刀はここからヒントを得ています。ではなぜですね甘露寺にはこのような特殊な形状の武器が与えられたのか。それは甘露寺が鬼殺隊に入隊する前にリボンなどの体操競技をしていたからというのも、
原作の恋の呼吸の描写やハンティング戦で描かれた恋の呼吸の描写を見て気づいていた方も思いますが、彼女の動きは新体操を彷彿させる動きです。さらに先週放送された恋柱の稽古では、大使全員がレオタードに着替えさせられていましたが、レオタードはそもそも体操競技の際に着用されるユニフォーム。実際に歴史的にも体操競技が日本で広まったのは明治時代とされており、学校教育の今でいう体育にも導入されていたと言われています。加えて甘露寺の動きに一致するリボンの演舞は1920年頃にロシアで発達したとされており、大正時代の時代背景ともマッチ。また甘露寺という家柄は実存していた、いわば貴族といえる位の高い名家です。甘露寺がアニメで大正時代では真新しい洋菓子のパンケーキを食べていたり、蓄音機を持っていたのも甘露寺家が名家であるからなんです。よって甘露寺が日頃からヨーロッパの文化に触れ、新体操競技も習っていたとしても不思議ではありません。さらに恋の呼吸は燃えるような恋心を剣に乗せる剣技とされていますが、体操競技も動きによる表現の競技とオリンピックの委員は定義しており、ここでもしっかり一致。加えて新体操に用いられるバトンやリボンなどの器具は狩猟時代の名残と言われており、鬼狩りが扱う武器や技のモデルとされているのも納得。以上より甘露寺は鬼殺隊入隊前から新体操のリボン競技に触れており、自分の得意な動きを恋の呼吸に当てはめたため、日輪刀もリボンのような形状のものになっていたと考察します。甘露寺風の訓練では全員このような服を身にまとい、音楽に合わせて踊ることもしばしば。柔軟は地獄、ほとんど力技によるほぐしだったそうな。霞柱時藤無一郎の稽古の次に実施された甘露寺の柱稽古、その内容は他の柱の稽古の打って変わって体操と柔軟、3時にはおやつと紅茶の休憩があるという和やかな稽古。しかし実はこの体操や柔軟は今後の戦闘における非常に柔軟な要素を兼ね備えています。というのもですね、リズムよく体を動かしアクロバティックになると攻撃の幅も広がり、敵の攻撃も柔軟にかわせます。また柔軟性を高めることで重心が安定し、動きながらでも常に高火力の攻撃を繰り出せるとされています。実際に最強の武術とも呼び声の高い相撲も柔軟性が重視され、また先をし、甘露寺の柔軟訓練もまた先でした。また原作では描かれていませんでしたが、アニメでは甘露寺が柔軟性は技のキレに直結すると説明しています。よって甘露寺は柔軟性による攻撃の向上と技のキレの向上を狙っていたんです。かまど炭治郎、俺はお前を待っていた。甘露寺の訓練の後に炭治郎を待っていたのが蛇柱イグロオバナイ。イグロの外見はセミロングのおかっぱ頭で、左目が青い緑、右目が黄色というですね、オッドアイの特徴を持っています。ちなみに右目は生まれつきの弱視であることが明かされています。さらに口元には包帯を巻いていますが、これは口が裂けているので、その傷を隠すために覆っているんです。そんなイグロの性格は他人を信用せず気難しい性格をしています。しかも何かと嫌味や皮肉を言うことから偏屈な一面もあるんです。しかし仲間に対して冷徹というわけではなく、一度認めた相手には素直な気持ちを表現することもあります。そんなイグロが扱う全集中の呼吸は蛇の呼吸。蛇の呼吸は水の呼吸から派生した呼吸法で、イグロが独自に編み出した呼吸法。そしてイグロが扱える蛇の呼吸の型は次の通りです。またこれらの技名はイグロの剣技の特徴でもある曲がりくねる太刀筋を見事に表した名前です。例えば1の型イダ切り、イダとは言って2人ですね、曲がりくねった様子を表し、やはり蛇の動きを彷彿させる斬撃。また2の型鏡図の毒画、ここには蛇の文字は入っていませんが、鏡図とは小さな頭を表す言葉で、毒画はそのまま毒の牙。そして蛇の頭は非常に小さく、蛇の牙には毒があるため、この方もやっぱり蛇を表します。その他にも蛇が巻きつく様子の3の型トグロ締め、2頭の蛇が襲いかかるような斬撃を表す死の型ケージ創生、曲がりくねる大蛇を表す言葉が入っている5の方炎炎長だ。このように蛇の動きや形態などを表す技名です。また蛇柱と呼ばれ、常にカブラマルという白蛇をそばに置いているイグロですが、イグロは幼い頃蛇の形をした鬼に囚われていました。そしてそんな蛇鬼が殺した人の金品を奪い生活していたのがイグロの一族です。加えて赤ん坊が好物という蛇鬼に生まれた赤ん坊を生贄として捧げることで、イグロの一族は生きながらえていました。このように蛇に対して明らかにトラウマを持っていそうなイグロですが、なぜ蛇の呼吸を扱うのか。それはイグロなりに業を背負うため。まず一度死んでから汚い血が汚れる肉体ごと取り替えなければ、身の傍らにいることすらはばかられる。甘露寺、俺は人を殺して私腹を肥やす汚い血族の人間なんだよ。第108話、イグロは自分自身を汚い血族の人間と、そして死んで生まれ変わらないと甘露寺の横にもいられないと、まさに自分の一族が犯した罪を背負っているかのような発言をしています。よってイグロは自分の一族が犯した業を忘れないために、あえて蛇の呼吸を使い、憎むべき鬼を倒す鬼狩りとして戦い続けてきたんです。
柱の中でも甘露寺と同じようにオリジナルの呼吸、蛇の呼吸を使うイグロ。そんなイグロが持つ日輪刀も刀身が波打った特殊な形状です。この刀は甘露寺の日輪刀作者テチカワラテチの息子テチカワラガンテツが担当。そしてこの特殊な形の刀も実は世界中のいろんなところで確認されています。そしてその中でもイグロの日輪刀のモデルとなっているのがフランベルシュ。フランベルシュは17世紀から18世紀に主にフランスで使われた刀剣で炎を意味する刀です。鬼滅のエヴァの作中で格闘の出現条件を乱し意図的に刀を赤くしたのはイグロだったので炎とのつながりも薄くではありますが見えてきます。しかしフランベルシュは両手剣とされているため一刀流で戦うイグロのモデルにするにはやや無理がある。では2つ目の候補の蛇行剣はどうでしょう。蛇行剣は西日本を中心に日本で数本発見され最近では奈良県で世界最大級の蛇行剣が発掘されています。しかし蛇行剣はまだまだ研究材料が少ないことからその起源やどうして刀身が波打っているかなど詳細は不明。一方蛇行剣は東南アジアのある武器を放出させモデルとして作られたのではないかとされています。それがインドネシアを中心に発見されているクリスという刀剣です。クリスも蛇行剣やイグロの日輪刀と同じく波打った刀身が特徴的な刀なんですが、クリスが波打った刀剣となっているのは東南アジアに広まるヘビ信仰にあるからだとされています。またクリスは蛇行剣とは違い武器としての攻撃力なども分析されています。クリスが与える切り傷は肉片をえぐり飛び散らせ一般的な刀剣でできる刀傷よりも治療が困難な傷となるとされており、高い殺傷能力を持った武器、蛇の力を宿すと信じ作られたこと、一撃な殺傷能力の高いことからもクリスや蛇行剣がイグロの日輪刀のモデルとなったとされています。お前にはこの障害物を避けつつ太刀を振るってもらう。甘露寺の柔軟訓練の後に描かれたイグロによる太刀筋矯正訓練。そもそもイグロが扱う蛇の呼吸は蛇のようにうねる独特な太刀筋が特徴です。この変幻自在な太刀筋は基本の太刀筋を極めてこそのもの。そして炭治郎に課せられた太刀筋矯正訓練は縛られた太刀に木刀を当てることなくイグロに攻撃を当てるというもの。今思い出すと時藤無一郎の稽古では複数の太刀を相手に時藤が攻撃を繰り出しかわしながら木刀を打ち込むという訓練でしたし、サネミの訓練では大使が一斉にサネミに切りかかるという実践的な訓練で、多くの訓練が格上相手に複数で戦いを挑むことを想定したもの。そしてイグロの訓練では仲間に攻撃を当てないように太刀筋を矯正し柱に攻撃を当てることを目的としています。つまり柱稽古の多くが複数対格上の相手一人を想定したものです。実際に柱稽古の後に勃発する無限城での戦いでは上下の鬼は無罪に対し複数の柱や大使で対応するという戦局がほとんどでしたよね。イグロの訓練や無一郎サネミの訓練の内容からも鬼殺隊は柱稽古の段階で無限城での戦法を固めていたと考えることができます。甘露寺からお前の話は聞いた。随分とまあ楽しく稽古をつけてもらったようだな。お互い最強の剣士柱の一人であり特殊な日輪刀と呼吸を使う甘露寺とイグロ、その二人は文通を交わすほどの中でファンの間ではオバミツカップルとしても有名。またアニメでは原作では描かれていませんでしたが、甘露寺からイグロへの炭治郎との稽古の話を綴った手紙もオリジナル描写として描かれていました。ただ甘露寺の手紙は思った以上に炭治郎のことを書きすぎていて、あれではイグロが嫉妬するのも無理もない。さらに原作では描かれていませんでしたが、実は甘露寺とイグロではイグロの方が甘露寺に溺愛していて、イグロは甘露寺のことになるとポンコツになると言われています。例えばイグロは甘露寺が不調らしいので気にかけてやってくれというカスガイガラスを使えば一瞬で終わる話もわざわざ胡蝶の元に来て直接お願いをしに行ったり、また甘露寺を傷つけた鬼に関してはすでに甘露寺が倒したことを忘れて細切れになるまで切り刻んでやると怒り狂う様子を見せていたりしているんです。また本来食事が苦手なイグロですが新しいうどん屋ができると甘露寺を誘ったりしています。こんなイグロの甘露寺への出来合い加減が描かれているのが小説版鬼滅の刃片刃の蝶。小説内に収録されている甘露寺祭りの隠し事では主に甘露寺とイグロそして胡蝶の3名を中心に物語が展開され、普段見れないイグロの様子も見れるのでまだご覧になってない方はぜひ手に取ってみてください。さらに甘露寺が普段から身につけている縞模様の靴下はイグロがプレゼントしたものとされてますが、その理由は甘露寺が露出度の高い体服で恥ずかしがっていたので少しでも肌を見せるようにプレゼントしたと鬼殺隊見聞録で明らかにされています。また二人が結ばれるという伏線は実は初登場時から貼られていたと考えられます。その根拠が甘露寺の名前とイグロの両目の色。イグロの両目は生まれつき色が違ういわゆるオッドアイ、その色は右目が黄色で左目がルリ色です。そして甘露寺の下の名前はミツリで、名前を分解してそれぞれを色に変えるとミツはミツ色つまり黄色を表し、リはそのままルリ色を表し、見事にイグロの両目の色を表すんです。さらに鬼滅の刃では技名であったりキャラの設定に日本書紀に登場する神話
神話がモチーフとして使われていることが多いんですが、日本書紀にはですね、大物主という蛇の神が登場しています。そしてその蛇の神は美男子の姿に変身すると言われているんですが、イグロは蛇鬼の言いなりになっていた女性しか生まれてこない家系で生まれた男の子で、どこか女性らしさも感じる美男子です。つまりイグロの設定も大物主からヒントを得ている可能性が高いと考えられます。そして日本において蛇の神とは穀物の神として崇められ豊作を願って祀られていますが、イグロが愛する甘露寺はご飯をたくさん食べる女の子です。さらに2人は転生後に結婚し、たくさんのご飯を出す定食屋を開いていますが、祀るようにして蛇の置物がカウンターに置かれています。ここでもイグロと甘露寺の2人を結びつける設定が垣間見えます。そして鬼滅の刃の中でも明確に両思いであるシーンが描かれている唯一のカップルがオバミスですが、カップルになる2人にここまで細かい設定を与えた後藤家先生はさすがですよね。では最後に2人の恋の結末のモデルを考察します。というのもイグロと甘露寺の2人は両思いであったにもかかわらず、現世では明確に結ばれていたわけではなく、転生した後の来世で結ばれているという少し特殊な恋愛の結末を迎えています。しかしこういった恋愛は実は昔話にはよく出てきているんです。例えば竹から生まれたかぐや姫の物語、竹取物語。かぐや姫は地球の男性と恋に落ちるんですが、かぐや姫は男性と結ばれることがなく、故郷である月に帰らなければならなくなった。そしてその時にかぐや姫は地球での記憶を失ってしまうことに。一方で地球に残された男性には、いつかかぐや姫が地球に戻ってきた時には必ず結ばれたいという願いのもと、不死の薬が与えられているんです。まさに長い年月を経て結ばれましょうというイグロと甘露寺の恋愛模様になっています。さらに源氏物語、ここではですね、主人公の光源氏は多くの女性と関係を持ついわば罪深き男ですが、最も愛した女性とされる藤壺の宮は光源氏を残して死んでしまいます。そして残された光源氏は藤壺の宮の供養を行い、来世こそ共に生きたいと願った。これはまさに自分をですね、罪深い一族の人間だと認識していたイグロとも似ていますし、来世こそ共に生きたいという願いはイグロと彼女のラストシーンそのもの。よって後藤家先生は様々な昔の恋愛物語をヒントに2人の恋模様を描いたのではないでしょうか。という感じで考察してきたんですけども、皆さんどう思いますでしょうか。ぜひともコメント欄に記載してもらえればなと思います。